った冒険から戻ったんだな。皆様こんにちは、ハースストーンの実況プレイ動画を始めます。頑張っていきましょうというところでですね、先日、ドルイドのデッキと3連続で当たってしまったんですね。で、今翡翠ドルイドっていうデッキがあったりとか、それ以外でもドルイドのデッキあるんですが、基本的にはコントロール性に非常に強いデッキとなっており、最近レノメージとかレノロックとかを使っていた自分にとても刺さった結果、爆発しました。爆発して何が起きたのかと言いますと、アグロシャーマンを組んでみましたというところなんですね。アヤブラックポーをですね、作成してアグロシャーマンを作ってみました。そして回してみた結果、これはなんていうか、ティア1とかティア2とかあるじゃないですか。でもなんかもう超越した感じを受けましたね。まだドルイドが多いのでね、やっぱりアグロ系のデッキでとりあえず、ランク5ぐらいまでは攻めていこうかなって今ちょっと思ってます。ランク5からまた全然環境変わってくるので、したらまたちょっと使うデッキは変えるんですけども、そうですね、月初から、月の半ばに入ってきてますから、そうなってくるとまたなんか月初はアグロが多いっていうところとかもあったりしますからね、ちょっとそこら辺考慮していこうかなというふうに思っているんですが、何はともあれ酒場の喧嘩をやっていきましょう。毎週喧嘩してますね。トルバラとの戦い、お、なんだこれ、囚人みたいのいますよ。177-1229っていう番号振ってありますね。トルバラドから魔法生物たちが大脱走。ミニオンを召喚すると同じマナコストの呪文がランダムに手に入る。しかもコストはゼロだ。これなんかやったことありませんか、前に。スペルはいらないし、何がいいんだろう。ミニオンが強いデッキがいいですよね。多分1234っていう風にプレイできた方がいいと思うんで、そういった意味ではプリーストかな。ほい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 、普通のプリーストないぞ。あ、でもシンクマイスターがいる。ワイルドルールか、まあ、いっか。いや、ベーンとかあるんだったらちょっと入れてみましょうかね。闇の巨大の人が懐かしいですよね。残念ながら完全にカバールのワイルドのプリーストが強いですからね。久しぶりに。スーパーさんでもいいんですけどね。4コストミニオンも入れますし。ボルジンね。いましたね、そんなのも。割と普通のドラッピーを組んじゃってますけどね。マイスいいか。重めのミニオン入れた方が重めのカードが手に入るとかあるかな。ドエラゴンになっちゃった。面白いな、レンドブラックアンド、ちょっと入れてみましょうか。てか、あんなカード持ってたんですね。持ってなくても使えるのかな、酒場ですから。いや、レジェンド絶対いるでしょ。相手いなかったらもうクッソバニラですよね。さあ、ランダムな注文を懐に入れていきましょう。アンドウェイ VS ゲーラッシュ。イライラしてきました。バナナはもういりませんよ。あ、闇の教団のストハベ。で、三つ星とかいらない気がするな。あ、やっぱミニオン多めのがいいな。スペルが多いとハンドが弱いな。トレトレ絶対海賊ウォリアーだろうな。もうだから
スペルが来るのはもうおまけみたいな感じなんでしょうね。多分どいつをやるか。でもスペルで強いのって大体2とか3ですよね、コストね。3コス帯のミニオン多くした方がいいのかな。そしたら秘策とかゲットできるかもしれませんね、ゼロコストで。アイスバリアとかね。ん？相手の方？冒険に名乗りを上げるものは。強い。決断せる。これは。おお、1コスいいな。しゃい。呪われし者覚悟はいいか。あの秘策なんだろうな。目には目をだったらいいんですけどね。照明弾？おお、回ってるねー。呪われし者、覚悟はいいか。ダメージを受けてる味方のミニオン全てのコピーを1枚ずつ自分の手札に。おー、へー、ふーん。結構強そうですね。でも残念ながらやつは死ぬ、このターン確実にな。闇の教団の使徒、呪われし者の覚悟はいいか。やべ、殺せ、踏まへえ。うわー、これ出したいけど厳しいな。ドラゴンがないから出せないな。あまりもめんどくさすぎる。我が運命は決しているいや、これどうしよっかねできるでしょ。厳しいよこれ。目指すはバツ印。やーべーバハーやだもう完全に顔しか見てない。秘策強いやべえ超人デコレーションツリーなんですけど。はい、パフォーまだ強すぎる。マジ？待って、撃つでしょ？で、なんかスペルが手に入る。乱闘！狙撃！痛い！一応今しか多分使えないだろうが使っておく。で？倒す？我が運命は決している。待って。乱闘してこれ残る方がやばいもんな、多分。あ、大丈夫か。一応撃ちますか。無駄遣いあまりも体力が厳しいですから。21がいなくなってほしかったですよ。はい、ひゃーブーン。出して何が来る？回復。あー、なるほど。となると回復して翡翠の人妻を撃つと。
ったよ。しゃあまだあるよ。はっぷん。でもね、次のターンドラゴンがいないからトワイライトの守護者を出せないんですよね。あ、はい、ジェンキーリサル？リサル？リサル？生きてる！ドラゴン！来た！ちょっと待ってくださいよ。それで出す。ショー。なんだこれ。うわー、いらねえ。これ目には目をだったらやだな。え、いやー痛い痛い、うるさい。ちょっとこれね、出します。いや出しちゃダメかな。ちょ、出してなんか回復カード出るかもしれないですけど、1コストの回復ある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 、いきましょう。違うんだな。かん。負けた。なんとあるよ。やべえ、かなり面白いな。はいはい、ウルフね。トネポリきついどこまでもきついんですけど。はあ、いってもうボロボロ。飛べ飛べ。ちょっとデッキ変えましょう。もう許さない。うわうわあ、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 やっぱり使ってみるよ。使ってみるよ。あれだわ、サルノスだ。ブラッドメイジサルノス。こんなんでいいや。多分なんか足りてないでしょうけど。まあまあまあ、もう俺を怒らせたねっていう。愛と怒りと悲しみのアグロシャーマンです。バリバリ入りの。今度こそ奴らを徹底的に叩く。モルグジェイナ！バーサスジェイナ！あ、でもメックメイジとか強そうだな。ちょっとモリモリいろいろ出てきそうだもんな。バラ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 。あれちょっと待って、海賊要素入れんの忘れた。まあいっか。俺が指揮を取る。面かじいっぱい。彼忘れちゃったな。お、呪文と泣いたくない。呪文が2枚。
強すぎます。強すぎ、ハンド増えすぎでしょ。なるほどね。なんか対戦すればするほど、あ、てかメールストロームのポータルも入ってないわ。いろいろ足りなすぎる。呪文唱えたくない、呪文唱えたい。あー、テンポメージだ。なんだこれ、弱い。やばい、これ脳天直撃されまくるんですけど。え、なんかすっごい回るな。なんでこっちだけこんなに回んないんだろう。構築悪いのかな。悪いかも。だから既存のデッキを組んじゃってるのは良くないかもしれないな。これにて一貫の終わり。お、いいっすね。これにて一貫の終わり。おい、狼の群れだ。テンポ明治理にかなってるな。スパイスパイ。攻めてこないですね。冷静だ。私は冷静だ。スピニングアップ。おーまあ、ハンド差が果てしないな。シュレッダーさん早く出したいですよね。サワキちゃん、この手、それとも霊気の放射。チベタ。サワ、サワ、サワキちゃん。なんでこればっか出んの、毒の種。もうフレームウェーカーがずっといるだけで困っちゃってますね。こっちはこっちとら。え、これってかエグゼクタスじゃないの。顔似てますよね。筆頭家老にちょっと似てますよね。イエー、二刀流。バンコバンコバオバンコバンコ。あ、シュシュポポ。あ、シュシュポポ。これいつは困ったな。どうしようかな。打つか。あ、一応ニンニンした方がよかったな。慣れてないから。ポー、あ、来たー、大正義。これでしょ。これでいちいちも生きて意味が生まれたというものです。しかし相手の方ハンド多いな。2、4、6、いや9、うん、8枚か。
あ、そうだ、忘れてた、凍結の穴とかあったわ。わーい、こいつ名前なんて言うんですか。トレント、おしゃれですね。これでもアジュアドレイクいいな。バロンゲドン、シェフ虫キャラ、お、いいの来た、いいの来たか。スピニングアップ、シップ、あ、これスーパーシップとかつくんでしたっけ。いらないな。ハンドアドバンテージの差が甚だしい。よけろナッパ。てかテンポメージマジ強いな。この発想ならない自分もちょっとすごいですね。自分で言うのもなんですけど、インパクト、やっぱやっぱ。こいつはグレートだぜ。もう何これマジで。さあ、ちょっとこれ、いや、テンプレじゃない、真似てもしょうがないですからね。むしろローグ、あと2枚。船長、船長じゃない？やべえ、弱そう。いや待て待て、ちょ、あ、まあいいか。海賊ローグってやつですよ。いや俺もうスペル次第ですぐ行きますから。もう2秒で。ボール一つにキリキリマイサー。おお、違うね、絶対強いですよねこれ。あ、アジュアドレイク入れればよかった。気をつけて、よそ見は禁物よ。いいマナカーブだね。このまま行きましょう。何者だ、来た、来い。何これ。ああ、まあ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 いいんじゃないですか、知らんけど。おお、六でもない秘策っぽいな。お、なんじゃろおい。まずは秘策。まあいいか。よし、これは五分だぞ。何もんだ。あれ。はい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 。これは。
まあでも普通にここか。海賊の掟は絶対よ。え？わーお。おお、ヒーローパワー。やばい、これが最後の武器になっちゃうってことか。まあでも強いよな、言うて。あ、これヘビ、ヘビじゃない？あれ？何これ？ヒロパ、え？なんだ？え？これ武器剥がれちゃうのかな？まあ、今じゃなくていいか、使うの。鋭さが足りない。お客さん、お一つどうです？ファンネルケーキ。こちらか。お、復活、復活、復活？パッチーズ。ああ、でも船長来たらあっちいな。ああ、猫か。猫にゃんから猫にゃん。敵のミニオン1体のコピーを自分の手札に追加する。いやーいまいちだな。てか なんでこんなにいまいちのばっかなの。殴りますか。フェイスを詰めていきましょう。フェイス詰めていけばこの影なる姿でガンガンいきますからね。あー、その結論いっちゃった。え、あー、深入れか。あれでもこれ、あれこれ4 8 10 15、リーサルじゃない。ゲットしてつけて変えよ。ハイスピード変えようね。変えよ。わーダムー。よかった。まあでも前のめるのデッキの方が強そうですね。いいスペルもコストに関係なくいっぱいありますからね。はい、というわけで勝ててよかった苦悶式でございます。パックを開封して終わりにさせていただきましょう。おらん、うー、おらん、う、はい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 、こうであることは予想できておりました。ありがとうございました。次回もよろしくお願いいたします。失礼いたします。ちゃんと列に並んでください。